お餅のようなもんです。筋肉っていうのは静的ストレッチと動的ストレッチとは何ぞやっていうことですね。ブチッと切れて、怪我の原因になってしまうんですね。そして、自分の健康とかダイエット、さらには美容とかにもつながってくるので、ぜひ皆さん最後まで動画をご覧ください。サリーカー O2TV のせいやです。はい、今日はですね、皆さん、朝活の方やってくれましたかね。1ヶ月僕は続けてやっていったんですけども、その朝活を通じていろんなことが分かりました。で、朝活の目的として一番掲げてたのは、ストレッチを通じて健康になろうっていう感じですね。で、そのストレッチについてなんですが、静的ストレッチと動的ストレッチっていうこの2つのストレッチの方法があるっていうのは皆さんご存知でしょうか。で、これを分からずにやってしまうと、このストレッチが逆効果になってしまう時があるんですね。で、その動的ストレッチと、静的ストレッチの、解説を今日はしていこうかなと思います。で、その2つを分かることによって、どういったタイミングで動的ストレッチ、静的ストレッチをやるのか知ることによって、自分のパフォーマンスを上げていきます。そして、自分の健康とかダイエット、さらには美容とかにもつながってくるので、ぜひ皆さん最後まで動画をご覧ください。で、まず静的ストレッチと動的ストレッチとは何ぞやっていうことですね。まず静的ストレッチっていうのは静かなストレッチと書きます。静的ストレッチ、これは、座った状態とかで、ゆっくりと伸ばす感じですね。止まった状態で筋肉を伸ばしている状態です。これを静的ストレッチと言います。で、逆に動的ストレッチはどういうのかっていうと、もうこういうふうに動きながら腕を回したりとか、こういうふうに手を、まあ、朝活ストレッチもよくやってたんですけど、肩甲骨を動かしたりとか、そういった感じで、ストレッチをしていく、これが動的ストレッチです。動くストレッチと書きます。で、まず静的ストレッチの性質としては、ずっと同じ姿勢でストレッチをするので、筋肉をずっと伸ばすことになります。ということはどういうことかというと、筋肉がずっと伸びた状態になるんですね。で、そうすると筋肉っていうのは、温まるどころか冷えてしまいます。なので、静的ストレッチっていうのは筋肉をリラックスさせるため、冷やすためにやるものなんですね。まあ例えばで言うと、お餅のようなもんです。筋肉っていうのはお餅をぐーっとビヨーンとずっと伸ばした状態だと、この間の部分っていうのはどんどんたるんでいって、冷えていきますよね。で、逆に動的ストレッチをやるとどうなるかっていうと、動的ストレッチっていうのは、お餅で例えると、まあ、さっきも動かしたように、こういうふうに動かしながら筋肉を温めていくよっていう話をしたんですけど、ビヨーンって伸ばした餅を戻して伸ばして戻して伸ばして、こねて叩いてっていう感じなんですよね。動的ストレッチっていうのは、そういうふうにやっていくと、お餅っていうのはどうなっていきますか。だんだんと弾力のあるいいお餅になっていきますよね。という感じで、筋肉っていうのは、ストレッチをやる、ストレッチのやり方だけでこんだけ変わってくるんですね。で、まず静的ストレッチのやるタイミングですが、運動後、就寝前です。これは筋肉をリラックスさせて、これから運動した筋肉とか、寝る前とかお風呂上がりに筋肉を和らげるためにやるストレッチなんですね。これを逆に運動前に静的ストレッチをやってしまうと、筋肉がビヨーンって伸びた状態です。なので、筋肉が伸びきった状態、さらに冷えた状態なので、その後激しい運動とかした時に筋肉がブチッと切れて、怪我の原因になってしまうんですね。その運動のパフォーマンスを上げたいっていう人が、運動前にストレッチをした時に、静的ストレッチをした場合、パフォーマンスがだいたい 4-5% ぐらいパフォーマンスが落ちると言われています。これは、ドイツの教育プログラムで科学的に証明されていることなんですが、100人の子供たちを50人50人分けて、静的ストレッチをやった組と何もやらなかった組で、この2つで対戦したんですね。 50m 走で、そうした時に、こっちの静的ストレッチをやった50人は普段の 50m 走のタイムよりも 0.5 秒から1秒ぐらい遅くなってるんです。で、何もやらなかった方は何そのまま、もしくはちょっと上がってるんですね。だから、静的ストレッチを運動前にやるのであれば、何もやらない方がまだマシです。パフォーマンスが落ちてしまうからですね。で、さらに怪我の原因になってしまいます。じゃあ次に動的ストレッチをいつやればいいのか、
運動前、もしくは、風呂夜とかじゃなくて朝ですね。静的ストレッチは夜とかお風呂上がりなんですけど、動的ストレッチは朝、朝起きてから体を起こしたい時とか一日のパフォーマンスを上げたい時、もしくは運動前にその競技のパフォーマンスを上げたい時、もしくは怪我の予防をしたい時に使っていきます。です。なんでそこまでそういった動的ストレッチをやることによって怪我の、パフォーマンス向上につながるかっていうと、脳から筋肉に送る信号っていうのが、元から体の構造上8割ぐらいバラしてこう伝わるようになってるんですね。体の筋肉の一部に。というのも、一気に 100% の信号を送ってしまうと 100% の力が加わってしまうので、脳ウォーミングアップで、そのまま 100% の力が加わっちゃうと当然肉離れしますよね。で、それが何もウォーミングアップしない状態だと8割ぐらいの信号が送られているんです。こういうふうに筋肉に8割ぐらいの、信号が送られているんですよね。で、その信号が 100% に近づけば近づくにつれてパフォーマンスっていうのは上がりますよね。筋肉の使える量が増えていくので、なのでそれをする効果があるのが動的ストレッチです。だからその動的ストレッチをやることによってパフォーマンスはもちろん上がります。という感じで、動的ストレッチと静的ストレッチ、この2つの使い分けかなり、重要になってきます。で、逆に動的ストレッチの逆効果のところっていうのは、運動後とかにやったりとか、あとは寝る前とかに動的ストレッチをやってしまうと、せっかく運動で痛まった筋肉が動的ストレッチをすることでまた温まってしまうんですね。せっかく温まってリラックスしていかない状態になっていかなきゃいけないのにまた温まってしまう。もしくは、夜にやってしまうと交感神経が刺激されて体がこう少しずつアドレナリンを出す準備をしてしまうんですよ。そうするとどうなるかっていうと、いい睡眠ができなくなってしまいます。なので寝る前は絶対に静的ストレッチにしてください。といった感じで、静的ストレッチ、動的ストレッチ、このストレッチの2つの使い分け方、使うタイミング、この2つの性質を知っておくだけで普段の生活から全てが変わります。なので運動初心者の方、ダイエットしたい方、一番最初にやらなきゃいけないのはこの静的ストレッチ、動的ストレッチ、この2つだけで十分です。朝起きて動的ストレッチを10分間やる。で、寝る前に、もしくはお風呂上がりに静的ストレッチを10分、15分やる。この2つをやるだけでも全く変わってきます。健康だけではなくて、便通が良くなったりとか、お肌が綺麗になったりとか、そういった他の要素もめちゃくちゃ含まれてくるので、ぜひ、僕の、今やった1ヶ月間の朝活トレーニング、朝活ストレッチですね、を1ヶ月間アーカイブとして残しますので、ぜひそちらを参考にしながら皆さんやってみてください。そこには静的ストレッチ、動的ストレッチ、どちらも織り交ぜてやってるので、そちらを見ていただけるとすごい分かりやすいかなと思います。で、最後になんですけど、こういった体の筋肉をストレッチとかいろいろして、張りを出すとか、健康になっていくっていう風な話をしたと思うんですけど、一番、気にしてるのってやっぱり皆さんお肌じゃないですか。特に女性の方なんですけど、ここのストレッチってどうやればいいのとか結構疑問に思ってると思うんですけど、ここのストレッチ、例えば、たるみが気になるとかシワが気になるとか、そういういろいろな悩みあると思うんですけど、それの一番の、ストレッチ方法は笑顔です。これだけです。もう笑顔をするだけで完全に筋肉、この中の筋肉がストレッチプラス動かされるので、いい笑顔振りまいてください。そうすることであなたの肌は中から綺麗になっていきます。こんな感じで、筋肉の性質と、ストレッチ、動的ストレッチ、静的ストレッチ、この2つの、使い分け方を話していきました。ぜひ皆さんこの2つの使い分け方間違わないでください。もしわからないこととかがあれば、この下に概要欄に僕の、SNS とかの、リンクを貼っておくので、そこからぜひ皆さん連絡ください。そうすれば、相談とかも、親身に乗れますので、もしわからないことがあればそこから質問ください。では皆さん、今日は最後まで見てくれてありがとうございました。そしてチャンネル登録、グッドボタン忘れずにお願いします。ではバイバーイ。